日本のトップが拾うわけないでしょう。暴風の中開催された復興イベントで皇后雅子さまが見せた一瞬の判断に世界中が唖然となりました。アクシデントに見舞われたにもかかわらず雅子さまが異次元の対応をされたのです。誰もが驚いた皇后雅子さまの予想外の行動とは一体何だったのでしょうか。一緒に見ていきましょう。2023年6月4日、皇后雅子さまが天皇陛下と共にご出席されたのは岩手県陸前高田市で開催された第73回全国植樹祭でした。この行事がどれほど重要な意味を持つのか皆様はご存知でしょうか。この日、高田松原津波復興記念公園で開催されたこの植樹祭は単なる観客保護イベント以上の深い意味を持っていました。この植樹祭の主催者は公益社団法人国土緑化推進機構と岩手県の共同主催です。国土緑化推進機構は戦後の荒廃した国土の緑化を目的に設立された機構であり、植樹祭は彼らの中心的な活動の一つでした。全国植樹祭の歴史は古く、1950年まで遡ります。当時の日本は戦争による荒廃とその後の復興のため欄開発が進められ、国土の緑が失われつつありました。この危機感から生まれたのが全国植樹祭だったのです。以来70年以上にわたり日本各地で開催され続けてきました。緑をつなごう輝くイーハトーブの森から、これが今回のテーマでした。イーハトーブとは岩手県が生んだ文豪宮沢賢治の理想郷の名称です。東日本大震災からの復興と未来への希望を緑の森に託した実に意味深いテーマと言えるでしょう。そして2023年に岩手県で開催された最大の理由はこの東日本大震災からの復興を国内外の人々に示すためだったのです。2011年3月11日に東日本大震災が発生し、岩手県沿岸部は甚大な被害を受けました。特に陸前高田市は市街地のほとんどが津波に飲み込まれる壊滅的な被害を受けたのです。それから12年、被災地の復興は着実に進みましたが、まだ道半ばです。この植樹祭は復興への決意を新たにし、未来への希望を象徴する重要な機会となっていました。実は岩手県での全国植樹祭の開催は1974年以来49年ぶりでした。半世紀近く経って再び開催されるこの行事に地元の人々は大きな期待を寄せていたのです。県内外から招待者や実施本部員などおよそ4100人もの人々が結集しており、その関心の高さと注目度がうかがえます。式典に先立って岩手県内のショッピングモールや道の駅など3カ所にサテライト会場が設けられました。ここでは式典の中継や展示 PR などが行われ、より多くの人々が植樹祭に参加できるように工夫されていたのです。植樹活動ももちろん行われ、参加者たちは汗を流しながら未来の森のために木を植えました。植えられた木々の中には岩手県の県旗である南部アカマツも含まれていたといいます。さらにはカウトダウンイベントや地域の環境保護の取り組み、県内の小学生による植樹活動など、プログラム内容は実に盛りだくさんでした。そしてこの植樹祭の意義をさらに高めたのが天皇皇后両陛下のご臨席でした。両陛下にとって岩手県訪問は7年ぶりのことです。被災地の復興状況を直接ご覧になり、地元の人々と交流される、そのお姿は地元の人々にとって大変な励みになったことでしょう。式典行事では天皇皇后両陛下によるお手植えとお手まきが行われました。これは植樹祭の中でも最も重要な儀式の一つです。両陛下が直接土に触れ木を植えることで自然との調和や環境保護の大切さを象徴的に示されたのです。このように天皇皇后両陛下のご臨席によって第73回全国植樹祭は単なる植樹行事ではなくなりました。それは震災からの復興や環境保護への意識向上、そして皇室と国民の絆を深める多層的な意味を持つ行事となったのです。そんな多くの意味を持つ植樹祭の当日に世界中が心を奪われたあるハプニングが起こりました。強風が吹く中、予期せぬ出来事が起こり、皇后雅子さまのとっさの対応に世界中が驚愕したのです。2023年6月4日、岩手県陸前高田市第73回全国植樹祭の会場となった高田松原津波復興記念公園には早朝から緊張感が漂っていました。天皇皇后両陛下のご臨席という特別な日であるにもかかわらず、自然はその厳かな雰囲気とは裏腹に荒々しい表情を見せていたのです。当日の天候は植樹には適していました。しかし
両陛下ご臨席の式典開催には厳しいものだったのです。気温は平年並みの20度前後だったものの、問題は風でした。台風の影響で海上には時折強い風が吹きつけていたのです。風速は瞬間的に7メートルを超えることもあり、スタッフたちは式典の準備に苦心していました。あまりの強風に屈強な男性のスタッフでもよろめき一歩後ろに下がってしまうほどでした。会場の花や飾り付け、机や椅子の設置に苦心し、一向に進まなかったといいます。強風は式典の最中も吹き荒れ、バイオリンやビオラの演奏が披露された際には譜面台や譜面が飛ばされないようスタッフが必死で抑えるほどでした。こんな状況で皇后雅子さまは式典に耐えられるだろうか。海外メディアの中にはそんな不安な声も上がっていたといいます。皇室に入られてから過去に体調を崩されたことのある雅子さまに対し心配する声がある一方で冷ややかな見方をするメディアがいたのも事実です。伝統的な皇族の役割なんて果たせないだろう。公務なんてできるはずがない。今回もどうせ途中で退席されるのでは。悪天候なら普通の王族なら出席すらしないだろう。このように厳しいコメントが海外から寄せられており、式典スタッフたちの中にも緊張感が張り詰めていたのです。そんな中、午前10時に式典が開始されました。会場には4100人もの人々が集まっていたといいます。緊張した面持ちの地元の人々やカメラを構える報道陣、そして整然と並んだ招待者たちは固唾を飲んでその時を待っていたのです。強風に悩まされながらも天皇皇后両陛下のお姿を一目見ようと固唾を飲んでいたのです。そこへ両陛下がご到着されました。天皇陛下はダークスーツに濃いネクタイ姿、そして雅子さまは淡い青色のスーツに身を包んでいます。そのお姿は凛として美しく、会場からはどよめきが起こりました。式典は予定通り粛々と進行していきます。オープニングの演奏、司祭者挨拶、そして両陛下によるお手植えとお手巻きの儀と続きます。雅子さまは終始和やかな笑みを浮かべながら一つ一つの行事をこなされました。やはり雅子さまは強くなられた。そんな声が会場中から聞こえてきました。雅子さまは過去に体調を崩されたことで公務をこなすことができなかった時期がありました。しかし今目の前の雅子さまは公務をそつなくこなされ、さらには微笑みを浮かべながら余裕さえ感じられるお姿に会場中が安堵したのでした。そして運命の瞬間は突然やってきました。式典も中盤に差し掛かった頃、突如として強い突風が吹きつけたのです。会場に設置されていた装飾用の花々が風に煽られて宙を舞いました。参加者たちからは驚きの声が上がります。スタッフたちは慌てて花を押さえようとしますが間に合いません。そして一輪の花が雅子さまのお座りになっている高台に向かって飛んでいったのです。海外メディアのカメラマンたちが一斉にシャッターを切りました。彼らの頭の中にはこんな思いが去来していました。皇后なんだから拾わないだろう。わざわざ落ちたものを皇后自ら足を運ぶわけがない。他国の王族でも下に落ちたものを拾う場面なんて今まで見たことがない。誰もがそのように考えていた次の瞬間、驚愕の光景を目にすることとなります。どうしてこんなことができるんだ。なんと雅子さまは立ち上がられ、ゆっくりとその花に近づかれたのです。そして優雅な仕草で身をかがめられ、その花を拾い上げられました。雅子さまの驚きの行動に会場は静まり返りました。誰もが雅子さまに釘付けになっていたのです。海外メディアのカメラマンたちもただ呆然としてシャッターを切るばかりでした。彼らの予想は完全に覆されたのです。その後雅子さまは拾われた花を大切そうに手に持たれ、近くにいたスタッフに微笑みながら手渡されました。その姿はまるで舞台上の女優のように美しく気品に満ち溢れていたのです。スタッフは恐縮しながらも感激の面持ちで雅子さまから花を受け取りました。雅子さまは優しく微笑まれると再び席に戻られています。わずかな時間ながらも雅子さまは皇族としての気品や人としての優しさを人々に示されたのです。そして何より目の前で起きていることに臨機応変に対応する柔軟さがあることを見せられたのです。海外メディアがどうせできないだろうと期待していなかったことを難なくこなされました。この出来事は式典のプログラムにはない予期せぬハプニングでした。しかしこのハプニングこそが雅子さまの真の姿を世界に示す貴重な機会となったのです。式典はその後も滞りなく進行し無事に終了しました。参加者の心に最も強く残ったのはあの花を拾われる雅子さまの姿だったことでしょう。この日の雅子さまの行動は
これまでの偏見や先入観を一掃する力強いメッセージとなりました。皇族であっても一人の人間として目の前で起きていることに真摯に向き合うその姿勢が多くの人々の心を揺さぶったのです。この日の雅子さまは多くの人々の心に尊敬と共感を生んだことは間違いありません。皇后雅子さまの思いがけない行動は瞬く間に様々な反響を呼びました。会場にいた人々、SNS ユーザー、国内外のメディア、そして外交関係者まで多くの人々がこのハプニングについて語り合いました。まず会場にいた参加者たちは雅子さまの対応を目の当たりにして驚きと感動で言葉を失ったといいます。地元のある女性は涙ながらにこう語りました。雅子さまのお優しいお心遣いに感動しました。雅子さまのお優しいお心遣いに触れることができ、本当に嬉しいです。会場の反応はすぐさま SNS を通じて拡散され、インターネット上でも大きな話題となったのです。Twitter 現 X や Instagram ではハッシュタグ雅子さま、ハッシュタグ植樹祭といったハッシュタグが瞬く間にトレンド入りしました。多くのユーザーが雅子さまの行動を称賛する投稿をアップしたのです。ある人気ブロガーは雅子さまの行動に対して次のように投稿しました。雅子さまの行動は形式にとらわれない真の品格を示していると思う。皇族だからといって特別扱いを求めるのではなく、一人の人間として自然に振る舞われる姿に感銘を受けた。この投稿には数万件のいいねがついたのです。国内メディアもこの出来事を大きく取り上げました。各テレビ局はニュース番組の冒頭で雅子さまの映像を放送し、新聞各紙も一面で大きく報じました。ある全国紙の社説では、皇后陛下の行動は形式主義に縛られがちな日本社会に一石を投じるものだった。震災復興が進む東北の地で示された人間性豊かな対応は、多くの国民に勇気と希望を与えるものだ。このように高く評価したのです。国内で反響を呼んだ雅子さまの対応ですが、最も大きな反響があったのは海外メディアの報道でした。私たちは雅子のことを誤解していたようだ。これまで日本の皇室を誤解していたことが明確になった。当初、雅子さまに対して懐疑的だった海外メディアの論調が、この一件を機に大きく変化したのです。アメリカの有力紙は、日本の皇后、予想外の行動で世界を驚かせるという見出しで記事を掲載しました。その記事には長年、公務への適応を苦心していると見られてきた雅子皇后が、今回の行動で自身の進化を示したと報じたのです。イギリスのある王室ウォッチャーは BBC のインタビューで次のように語っています。我々は日本の皇室を硬直した伝統の中に閉じ込められた存在だと考えがちでした。しかし、雅子皇后の行動は、そうした偏見が誤りであることを証明しています。彼女の柔軟な対応はむしろ現代の王室の在り方を示唆しているのではないでしょうか。フランスの雑誌は雅子さまの外交官としての経歴に注目し、皇后の起点の効いた対応は彼女の豊富な外交経験の賜物だろう。国際的な場でも日本の顔として十分な力を発揮できることを示したと評価しています。中国の国営メディアでも珍しく好意的な論調で報道されています。日本の皇族の中にこうした柔軟性と人間性を持つ人物がいることは、日中関係の未来にとっても希望となるのではないかとコメントしているのです。加えて各国の外交筋からも雅子さまを評価する声が相次ぎました。ある欧州の外交官は次のように評価しています。雅子皇后の行動は単なるハプニングの対応以上の意味がある。これは日本の皇室が現代社会に適応し、国民との距離を縮める努力をしている証左だ。国際社会における日本のソフトパワー向上にも寄与するだろう。また国連の要人は、雅子皇后の行動は SDGsの理念とも合致する。環境保護の象徴である植樹祭で示された思いやりと臨機応変な対応は、まさに持続可能な社会を体現しているとコメントしています。今回の出来事は雅子さま個人への評価を大きく変えただけでなく、日本の皇室全体、さらには日本という国へのイメージアップにもつながりました。ハーバード大学のある日本研究者は次のように分析しています。長年、日本は形式主義的で柔軟性に欠ける国だというステレオタイプがありました。しかし、皇后のこの行動は、そうしたイメージを一新する力を持っています。日本が伝統と革新のバランスを取りながら、新しい時代に適応していく姿を象徴していると言えるでしょう。国内外の反応を総合すると、雅子さまの行動は単に花を拾ったという一時的な出来事を超えて、より大きな意味を持つものとして受け止められていることがわかります。
それは皇室と国民との距離を縮め、日本の新しい姿を世界に示す象徴的な出来事だったのです。今や世界は雅子さまに伝統と革新、品格と人間味を併せ持つ新しい時代の皇族の姿を見出しています。日々の振る舞いや行動の一つ一つのささやかさや国民への気遣いによって国内外から一身に敬愛を集められているのです。そんな雅子さまはこれまでにも数々の場面で他国の王族では目にすることのない異次元の行動が世界中で話題になっています。それは2022年10月、天皇皇后両陛下が沖縄を訪問された時のこと。沖縄への訪問は即位後初めてでもあり、天皇皇后両陛下として苦難の歴史を歩んだ沖縄に心を寄せていく意義深い一歩となられました。実はこの訪問、当初国民文化祭の開会式や全国障害者芸術文化祭の開会式などへの出席として組まれたご公務でした。しかし金城天皇よりどうしても沖縄で訪れたい場所があるとの希望で、昼食もゆっくりとることができないほど非常にタイトなスケジュールとなってしまったのです。そこまでして天皇皇后両陛下が訪れたかった沖縄の場所とはどのような場所だったのでしょうか。それは国立沖縄戦没者墓苑。第二次世界大戦中、アメリカ軍の上陸を許し血みどろの戦いとなった沖縄戦。兵士だけでなく沖縄の地元住民や学生も動員され、集団自決を図った姫百合学徒隊などが有名です。この沖縄戦没者墓苑はその沖縄戦で亡くなった18万人以上の遺骨が収められている場所なのです。それだけ多くの住民が犠牲になった戦争であったため、戦後の沖縄では特に天皇や皇室に対して複雑な感情を抱く人が多くいました。しかしその反発に負けず、沖縄の方々との対話を続けておられたのが上皇后夫妻でした。上皇后夫妻は皇太子時代を含め11回にわたり沖縄を訪れ心を寄せられてきました。そのお姿を見てこられた天皇皇后両陛下だからこそ、上皇后夫妻の沖縄に寄せる心を継承したい。そして沖縄の方々と今の平和の礎を築いてくださった戦没者の方々に思いを寄せるため、沖縄に訪れたいと強い気持ちを持たれていたといいます。そんな歴史的な場所でもある戦没者墓苑にて、雅子さまに思わぬハプニングが起こったのです。2022年10月22日、沖縄に降り立った天皇皇后両陛下は到着後真っ先に国立沖縄戦没者墓苑へ向かわれました。その日の沖縄は10月にもかかわらず真夏の日中のように気温は30度を超え、暑い日差しが容赦なく降り注いでいました。それだけの暑さもあり、熱中症の危険があるのではないか、そのような天皇皇后両陛下を心配する声が上がりましたが、陛下は戦没者の慰霊が第一優先とし予定は続行。強い日差しが照りつける中、金城天皇はスーツ、皇后さまは紺色のジャケットとスカートに白い手袋を着用し戦没者墓苑へと降り立ちました。天皇皇后両陛下は汗を流しながらゆっくりと納骨堂の前へ。両陛下は白百合の花などを手向け、平和への願いと犠牲者たちへの追悼の意を伝え、2分も黙祷をしたのです。天皇皇后両陛下の凛とした佇まいから錯覚してしまいそうになりますが、気温は30度超え、そしてこの時参列者の中で30度の灼熱に耐えきれず、熱中症に近い症状になりかけている男性が一人いました。この男性の体調不良がきっかけで、この後衝撃的な出来事に遭遇することとなります。男性は沖縄戦で家族を亡くした遺族のお一人。今回の天皇皇后両陛下の戦没者追悼式を聞き一目見たいと参列を希望。しかし思いもよらぬ気温の高さ、なんとか気合で持ちこたえていたものの、だんだんと足の踏ん張りが効かなくなっていったそうです。その男性の体調不良に天皇皇后両陛下はもちろんのこと、近くで参列されていた方々も気づくことができませんでした。多くの国のトップたちはイベント通りに進めることを大切にするから、気づいても助けるはずはないね。この男性が最後まで意識あることを祈るよ。両陛下は一切辛そうな表情をしてなかったけど、本当は倒れそうなぐらい暑かったのか。誰かこの男性を助けてくれ。両陛下は式典の最中だから男性に気づいても助けないと思うわ。周りの人が早く気づいてほしいのだけど。この様子を見た世界中の人たちから男性を心配する声が上がるとともに、両陛下に対し男性を助ける期待の声は上がらなかったのです。この世界中から寄せられる反応には海外の王族の振る舞いが強く影響しています。例えば2023年6月ロンドンでウィリアム皇太子も参加したトゥルーピング・ザ・カラーという祝賀パレードがありました。
このパレードは毛糸の厚い生地の制服に黒い熊の毛皮で覆われた大きな帽子を身につけた衛兵が列をなしトロンボーンを吹き歩くというもの。しかし当日は同じく30度を超える灼熱の日中、鍛え上げられた衛兵といえども耐えきれず、イベント中に多くの衛兵が熱中症で倒れ出してしまったのです。さらにそのイベントにはウィリアム皇太子も参加。しかし途中でパレードを止めることなどはせず、観客が見ているパレード中に担架で運ばれる衛兵が何人も続出するという事態になったのです。このことからもわかるように、海外では王族は個人より儀式を大切にするものと考えられています。そのため今回の沖縄戦没者追悼式に関しても同様の事態になると海外の方々は予想しました。しかしこの後、雅子さまの対応に世界中から驚きの声が上がることになったのです。ついに体力の限界となってしまった男性、目の前が急に暗くなり、体が前に傾き始めました。参列者がきれいに一列に並んでいたこともあり、その男性が前に45度ほど倒れかかると周囲の参列者も気づき、あと声が上がります。その男性が足から力が完全に抜け膝から崩れ落ちそうになった次の瞬間でした。大丈夫ですか？斜め向かいから一人の女性が男性を抱き支えました。その男性を救った女性こそ皇后雅子さまだったのです。倒れた男性は一瞬何が起こったのかわからなかったといいます。しかし雅子さまに介抱されていることに気づくと突然意識が戻り、何度も頭を下げお礼の言葉をお伝えしたそうです。この高齢者を優しく支え安全を確保しようとするそのお姿は非常に素晴らしいものであったと世界中から称賛の声が届いたのです。なんて愛情深い方なんだ。日本のクイーンは素晴らしいよ。こんなことってありえるの？まるで映画のワンシーンのように感動的だったわ。日本の皇族があんな行動をするなんて我が国では絶対にありえないから羨ましいよ。このように雅子さまが持つ深い共感力と優しい心遣いが世界中に届けられる出来事となったのです。そして遺族一人一人に深い思いやりを持たれながら接していた金城天皇。遺族の方からも両陛下の心優しい人柄が伝わった。沖縄の人も同じ日本人、天皇陛下が心を寄せてくださっていることを感じた。そのように語っていたように、天皇皇后両陛下の行動は沖縄の方々の心に深く刻まれ、今後とも平和のための美しい記憶として語り継がれることでしょう。このような皇后雅子さまの優しい気遣いや周りへの配慮が感じられるエピソードが他にもありました。世界から称賛される雅子さま、トランプ大統領夫妻来日。また雅子さまは国際親善においてもその力を発揮されており、国内外から称賛されています。卓越した語学力と優れた社交術やコミュニケーション能力によって雅子さまにしかできない国際交流を実現しているのです。それは新天皇即位後初めての国賓をお迎えする機会でもその力を遺憾なく発揮されたのです。2019年5月27日、ドナルド・トランプ氏が当時のアメリカ合衆国大統領として妻のメラニア夫人と共に国賓として日本に来日しました。これは新天皇即位後初めての国賓をお迎えする機会となりました。日本の地に降り立ったトランプ大統領は、陛下のご即位後最初の国賓としてお招きいただき、この上ない光栄ですと述べました。これに対して天皇陛下も、大統領ご夫妻をお迎えできること大変嬉しく存じます。このように和やかに答えられています。さらに話が進み、トランプ大統領が、上皇、上皇后両陛下のご様子はいかがでしょうかと気遣いの言葉を述べると、天皇陛下は、両陛下は健やかにお過ごしです。大統領によろしくとのお言葉を承っております。と、上皇ご夫妻からのメッセージをお伝えになりました。その後、午前9時45分頃より、皇居宮殿内の竹の間にて、リラックスした雰囲気の中で会見が行われました。玄関に着くと両陛下がトランプ大統領をお迎えになりました。ここでトランプ大統領はある光景に驚愕することになります。両陛下のお傍らに、これまで歴代の天皇皇后両陛下の国際交流の場に常に同席していた通訳の姿が見当たらなかったのです。なぜそこまでの衝撃を受けたのでしょうか。トランプ大統領は天皇陛下の元を訪れる2日前の5月25日に来日しました。翌26日に当時総理大臣であった安倍晋三首相とゴルフや大相撲観戦、夕食会に列席するなどして楽しんでいました。この時、安倍首相には通訳が同行していました。安倍首相もある程度は英語を話せたようですが、
重要な会談での誤解を避けるため通訳を介していたのです。また以前、米氏のインタビューで安倍首相夫人の昭恵さんについて、夕食会で隣に座ったがハローさえ言わないほど英語を話さなかったと発言したことがあります。実際、昭恵夫人は精神女子専門学校の英語科を卒業しているので、英語が話せないわけではありません。しかしインタビューでこのように発言するトランプ大統領がいかに円滑なコミュニケーションを取ることに強いこだわりを持っているかがわかります。だからこそトランプ大統領夫妻が皇居を訪れた翌日27日、両陛下のそばに通訳の姿がなかったことがいかに深い印象を与えたのか想像するのは容易なことでしょう。そして会談が始まった瞬間、トランプ大統領は両陛下の流暢な英語に驚愕しました。こんなに流暢に英語をお話しになるとは信じられない。英語が本当にお上手ですね。どこで学ばれたのですか？トランプ大統領はそのように天皇陛下に思わず尋ねてしまったといいます。天皇陛下はオックスフォード大学での留学経験やアメリカの友人宅訪問について語られました。また雅子さまのハーバード大学卒業についても触れられ、トランプ大統領は大変興味深く聞き入っていたといいます。このように終始和やかに対談は進み、雅子さまは積極的にメラニア夫人とも対話なさっていました。ここで雅子さまの素晴らしい対応が見られたのです。皇后雅子さまはメラニア夫人が英語が得意でないことを会話の中で察知され、話しやすい言語は何かを尋ねられたのです。これに対してメラニア夫人は英語が母国語ではなくドイツ語を得意としていることを皇后雅子さまに伝えました。するとその旨を伝えたメラニア夫人に雅子さまはすぐさまドイツ語で会話を始められたのです。日本は一体どうなっているんだ。この起点の効いた行動にトランプ大統領とメラニア夫人は困惑すると同時に非常に感銘を受けたといいます。彼女の肩の力が抜け、会話がより自然に流れ始めたのが見て取れました。特にメラニア夫人はこれまで様々な場面で英語力の低さを指摘されており、英語でのコミュニケーションに不安を抱えておられました。しかし英語が母国語でないメラニア夫人は時に英語力の低さを批判されることがたびたびありました。実際にアメリカの著名な女優であるシャーリー・マクレーンが公の場でメラニア夫人の英語力不足を揶揄するような発言をしたことがあったのです。そのような状況下で雅子さまが瞬時にメラニア夫人の得意な言語を察知し、その言語で会話を交わしたという起点の効いた対応はメラニア夫人に深い印象を与えた出来事だったことでしょう。メラニア夫人に対するこれまで味わったことがない皇后陛下の気遣いにトランプ大統領も困惑気味だったといいます。ただ雅子さまがドイツ語を学んでから数十年が経っています。それでも瞬時にドイツ語で会話できたのは日頃からの研鑽の賜物でしょう。この出来事は雅子さまの優れた語学力と深い思いやりを示す素晴らしい例となりました。そしてトランプ大統領夫妻と天皇皇后両陛下の交流はまるで旧知の間柄のような和やかな雰囲気に包まれていました。その親密さを象徴したのがメラニア夫人と雅子皇后のチークキスでした。宮中晩餐会の後、玄関先でメラニア夫人は朝の初対面時とは打って変わって親しげな表情で雅子さまに近づきました。雅子さまも自然に夫人の手を取り、互いに頬を寄せ合う温かなチークキスを交わされました。ほぼ初対面のはずが、こんなにも打ち解けた様子に多くの人が驚きの声を上げました。しかしこのチークキスには深い意味が隠されていたのです。欧州では挨拶としてチークキスをする習慣がありますが、アメリカではあまり見られません。アメリカの滞在経験豊富な雅子さまはこの文化の違いをよく理解された上でこのような行動を行ったのです。一方、スロベニア出身のメラニア夫人は欧州の文化的背景を持っています。雅子さまはメラニア夫人の文化的背景を熟知した上で自然な形で親愛の情を示されました。このチークキスはメラニア夫人にとって故郷を思い起こさせる温かい挨拶だったに違いありません。故郷での思い出が複雑なものだったとしても、雅子さまのこの行動はメラニア夫人の生い立ちへの深い理解と敬意を表したものと言えるでしょう。雅子さまの卓越した外交スキルはメラニア夫人の心情を察する能力とチークキスという瞬時の判断力に現れています。雅子さまの卓越した外交スキルは、これは並大抵の能力ではありません。単に語学が堪能なだけでなく、相手の文化背景を深く理解し適切な挨拶方法を選択する雅子さまの行動は、
極めて高度な外交術の表れであり、称賛に値するものです。雅子さまの振る舞いは、相手の文化や背景を尊重し、理解を示す外交の模範例と言えるでしょう。国民に寄り添われる皇室、愛子さま、そして天皇皇后両陛下のご長女である愛子さまもまた、その素晴らしいお人柄と国民に寄り添われるお姿が世界中で話題になっています。愛子さまを写した一枚の写真があります。大学の学園祭で笑顔を見せる愛子さまの何気ない姿が写されたものでした。その時愛子さまが着用されていたのは GU のベストでした。なんと590円で販売された品物であったことから、愛子さまの庶民的な生活ぶりが一気に国民の共感を呼びました。普段からユニクロや GU などのプチプラアイテムを愛用されているそうで、贅沢を好まぬつつましいお姿が国民の心をつかんだのです。そんな愛子さまは成年皇族になる際、最も国民の心に寄り添い共感を得た行動がありました。女性皇族が成年される際に作成されるティアラについて、愛子さまは新調を辞退されたのです。ティアラとは成年の女性皇族が正装される際の装いとしてつける髪飾りのことです。秋篠宮家の内親王殿下方の成年の際は、それぞれ宮内庁の予算から3000万円弱がティアラやイヤリングなどの作成のために支出されています。しかし2021年、愛子さまが成年を迎えられる年はコロナ禍の真っ只中でした。愛子さまはコロナ禍に苦しむ国民を思いやり、多くの費用が必要なティアラを新調せず、叔母である黒田清子さんがお持ちの品を借用して成年行事に臨まれたのです。黒田清子さんは天皇陛下の妹にあたり、成年式にはお手元金でティアラを作成したため、結婚して皇籍を離れた後も自分用のティアラをお持ちでした。愛子さまがティアラを叔母から借用されたとのこと、海外メディアも大々的に取り上げられています。コロナ禍を思い、愛子さまが国民に寄り添ったご判断を称賛する一方で、中にはプリンセスが借り物のティアラなんてという残念な心境を示すメディアもあったといいます。しかしイギリスのカミラ王妃やキャサリン妃はエリザベス女王などから受け継いだ由緒あるティアラやジュエリーを現在も愛用されていることをご存知ですか？現在の皇后陛下が使用されている品も、明治天皇の后昭憲皇后が使用されていたティアラが代々の皇后に引き継がれてきた由緒ある品なのです。上皇后陛下も皇后であった時代にこのティアラを使用されていました。日本と同じく王室をいただくイギリスの人々は、愛子さまが国民の苦しみを思いティアラの作成を辞退されたことに深く感動し、愛子さまのご判断を称えたといいます。このようなイギリスの行動によって愛子さまの行動が尊敬に値すると、日本国内や海外でも称賛の声が上がったのです。こういう方がいらっしゃるから、日本の皇室は世界でも最古なんだな。2000年以上も続いてきたことにはちゃんと理由がある。イギリス王家と日本の皇室は深い結びつきがあって、とても親しい間柄なんですね。これからも末永く我が国と良い関係をつないでいってほしい国です。昭和天皇は公式にお召しになる正装用の礼服でさえお直しされながら着用されていました。愛子さまは昭和天皇のお心をしっかりと受け継がれているのですね。天皇皇后両陛下のご長女であられる方がこれほど国民に寄り添えるとは、日本は本当に素晴らしい国だ。伝統や格式を守りながらも、その時代に合った寄り添い方がこの年齢でご判断できるとは。衣服だけでなく文具や靴など全て驚くほど質素にされていた昭和天皇。国民の思いに寄り添うそういったお姿に、国民は代々の皇室への深い尊敬を捧げてきたのです。今後も天皇皇后両陛下や愛子さまは世界中から尊敬される存在としてご活躍されることでしょう。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは世界で活躍する日本人や日本の魅力を発信しています。彼らの活躍を見逃さないためにも、ぜひチャンネル登録、高評価をお願いします。コメントもぜひ残していただけると嬉しいです。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。